はい、皆さんこんにちは、渡りグリフィッシュです。今回はギレンの野望ジオン独立戦争期ジオン軍編難易度ハード続きをプレイしていきたいと思います。前回のプレイでは、残念ながら和平交渉エンドを迎えてしまったので、今回は何としても完全エンディングを迎えるためのリベンジプレイということで、進めてきています。前回までにオデッサと北米のキャリフォルニアの攻略を完了しています。で、新たにですね、ニューヨークの攻略作戦が発動できるようになったんですが、このニューヨーク攻略のルートがですね、キャリフォルニアからニューヨークへ、まさにアメリカ大陸を横断するルートしかないので、これをですね、モビルスーツだけで強行軍を行うと、10ターンぐらいかかってしまうので、ここはギャロップの開発と量産を急ぎたいと思います。で、その間、軍を動かせなくなりますので、政策ですね。特に内政の中でも、占領地が増えたために、反抗が進んでいるので、そのあたりの対策をして、ギャロップの量産を待ちたいと思います。では、早速、時間を進めていきましょう。では、ギャロップがですね、開発完了しましたので、生産に入りたいと思います。まあ、数は、開発で作った、まあ、1両に加えて、3両ぐらいは用意したいと思いますので、不要な兵器を解体に回して、資源を確保して作っていきたいと思います。では、ギャロップの生産と、あとは、ドズル部隊への配備が完了しましたので、早速ですね、キャリフォルニアからニューヨークに向けて部隊を出撃させる作戦を発動していきたいと思います。ニューヨーク攻略作戦ですね。進行ルートを表示します。キャリフォルニアからニューヨークまで陸路で、ギャロップをね、4両用意しましたので、この4両使ってですね、攻撃をしていきたいと。いうふうに思います。ドズルの部隊ではね、シャーやシンマツナガといった精鋭が揃ってますので、まあ、期待を持って、ドズル軍団のみで攻め込んでいきたいと思います。では早速ドズルを動かしましょう。移動で、ニューヨークまで2ターン後に到着ですね。では、これで時間を、進めていきたいというふうに思います。では、ニューヨークに部隊が到着してます。早速、攻略戦を始めていきましょう。補給支援。偵察支援はあまり意味がないかなと思うので、強襲と、補給を入れていきましょう。では、ニューヨーク攻略作戦開始です。さあ、マップはこんな感じですね。残念ながら敵の方が部隊数は圧倒的に多そうです。まあ、ただ、こちらはですね、精鋭に加えギャロップ4両を投入してますので、新しく開発した陸戦型のザクですね。これを中心に一気に中心部へ塊となって攻め込んでいきたいと思います。では、始めていきます。では、ギャロップを一気に、進軍させました。モビルスーツ隊発進させていきたいと思います。もうここからは勢いをそのままに一気に中心部を目指して進軍という形をとっていきたいと思います。まあ、キャリフォルニアから続く補給線が
残っているので、まあ、しっかり補給ラインを維持すればですね、まあ、攻略は十分にこのドズルの部隊だけで完遂できるんじゃないかなと期待をしてますので、ギャロップの策敵も有効活用しながらですね進んでいきましょう。では交戦状態に入ります。これでニューヨークの攻略完了です。まあ、損害は警備で済みましたね。ニュース速報です。地球降下部隊が北米地域の制圧を完了しました。詳細はまだ明らかにされておりませんが、地球方面軍司令ガルマザビ閣下指揮の攻撃軍が数に勝る連邦軍に圧勝したとのことです。ガルマ司令はデギン皇后のご子息であらせられ、将来を嘱望された身でありながら兵士たちと共に前線で戦われています。兵士たちの間ではルームの戦いで大勝利を収められたドズルザビ閣下に勝るとも劣らぬ英雄であると称されています。ガルマが英雄とは。これで国民の戦意が高まるのなら問題あるまい。なあ、シリア。
ガルマも少しは役に立つ。そのようだな。それより今後の戦いはどのようにお考えですか。北米を失った連邦軍は大きく士気が低下しています。攻勢に出る絶好の機会です。この機を逃してはならんな。アジア、オセアニア、アフリカに対する攻略作戦。はい、というわけで北米キャリフォルニア、ニューヨークの両基地の攻略完了しましたので、続いてキリマンジャロ、マドラス、トリントン、北京の攻略が可能になりました。次回はですね、このあたりの攻略作戦を行っていきたいというふうに思います。では今回はここまでにさせていただきます。